ブルーアーカイブに登場するキャラクターをゲーム内性能の目線で紹介する動画。今回は単体ダメージ特化の貫通サポーター、蓮見沢美宇ちゃんの紹介。紹介する流れはご覧の通りとなっています。それでは本編スタートです。SRT 特殊学園に通っていた1年生。SRT の舞台の一つ、ラビット招待で狙撃手を担当しており、影が薄かったり、気弱だったりするものの、スナイパーとしての腕は超一流の女の子。役割はストライカーで、クラスはサポーター。理論値で恐ろしい倍率を叩き出すユニークなエクストラスキルや火力系ノーマルスキルと会心サポートスキルも合わせ持ち、地道にダメージを出していくことが得意なキャラクターです。それではそれぞれのスキルを見ていきましょう。まずはエクストラスキル。使用コストは3で、10秒間敵1人に対して弱点把握状態を付与します。この弱点把握状態がついた敵に対して味方が攻撃すると、ミュウの攻撃力を参照した割合の追加ダメージを与えます。ただ、この追加ダメージに会心は発生しませんし、最大120発分までという制限があります。ちょっと長めの説明になっていますが、簡単に言うと10秒間味方の攻撃に追加ダメージが入るようになるという感じのスキルです。味方との連携が前提となっており、最大限有効活用しようとすると、編成や戦場が限られたりもしますが、面白いスキルです。弱点把握状態を付与できるのは敵一体のみなので、その性質上、単体の敵を味方全員で攻撃するようなコンテンツに向いています。最も代表的なところだと総力戦が想像しやすいかなと思います。味方の攻撃の一つ一つに反応する追加ダメージとしては悪くない倍率になっており、最大レベルまで上げることができれば味方が攻撃するたびにミュウの攻撃力の 30% のダメージを与えられるようになります。この追加ダメージの発生回数の上限は120回なので、理論上10秒間で敵に120回攻撃することができれば 3600% のダメージを与えることができ、3コストで倍率 3600% はあまりにもぶっ壊れすぎてロマンを感じます。もちろん理論値なので最大値は難しいですが、編成を工夫してなるべく攻撃回数を引き上げることは可能です。舞台全体の攻撃回数、すなわち攻撃ヒット回数を増やせば増やすほど追加ダメージ発生回数が増えていきます。そのためミュウのエクストラスキルの火力は舞台の攻撃ヒット回数にかなり依存してしまうわけです。効果時間が10秒しかないので、複数ヒットするエクストラスキルと発射する弾数が多い武器種、サブマシンガンやマシンガンを持つ生徒が選択肢に入ってきます。ミュウと攻撃属性も一致する現実的な選択肢で言うと、ネルがかなり相性のいいキャラになります。武器がサブマシンガンでヒット数が多いのはもちろん、最大の魅力はそのエクストラスキル。2コストで60ヒットというとんでもない手数で攻撃するので、これだけで60回ミュウの追加ダメージが入ります。他には魔器も相性が良く、武器種もマシンガンですし、エクストラスキルは11ヒットします。この2人はガチャ以外の入手手段があるので無課金でも手に入れやすいところもありがたいです。ただ2人ともミュウとは一番得意な戦地が噛み合わないので気をつけましょう。続いてはノーマルスキル。ミュウの通常攻撃5回ごとに敵1人に対して攻撃力を参照した倍率ダメージを与えます。他の生徒のように時間経過で発動するスキルではなく、ミュウの通常攻撃をトリガーとして発動するダメージスキルです。武器種がスナイパーライフルなので発射間隔が長く、発動までにはそれなりに時間が必要なスキルです。ミュウが発射体勢を取ってから移動なく5発発射するまでに必要な時間はだいたい15秒なので、15秒に1回自動でそこそこのダメージを出してくれます。ミュウの相談数は5発なので、流れとしては5発通常攻撃、そしてノーマルスキル発動リロードという流れになります。もちろんミュウが移動したりエクストラスキルを発動したりして通常攻撃をしていなければ、ノーマルスキルの発動はその分遅れることになります。次はパッシブスキル。ミュウ自身の会心ダメージ率を割合で増加してくれます。会心値ではなく会心ダメージ率なので、ミュウが会心を起こした時にそのダメージを上げてくれるスキルです。通常攻撃やノーマルスキルで会心が発生した時にその火力が上がるので、あって困ることはないスキルですが、ちょっと噛み合いの悪さもあります。ミュウの一番のダメージソースであるエクストラスキルは会心が発生しないので、このパッシブはエクストラスキルだけ見ると全く機能しませんし、そもそもミュウはアタッカーではなくサポーターなので、ミュウの会心をそこまで重要視するわけでもなく、無駄にはならないものの全ての強みにつながるわけではないというスキルです。固有武器を腰にまで解放すると攻撃速度を固定値で上げてくれます。攻撃速度が上がることによって通常攻撃の発射間隔が短くなり、同じ時間で見たミュウの攻撃回数が増えます。そのため先ほどのノーマルスキルの発動を早めることができるというメリットにもつながるようになっています。最後にサブスキル。ミュウのリロード時13秒間会心ダメージ率を割合で増加してくれます。
先ほどのパッシブスキルに加えて、さらにミューの会心ダメージを上昇させるスキルです。こちらも同じく、エクストラスキルには全く関与しないので、恩恵を受けるのはノーマルスキルと通常攻撃のみということになります。そしてお気づきの方もいると思いますが、効果時間が13秒なので、その状態でおおよそ15秒に1回発動するノーマルスキルに間に合いません。固有武器星2まで解放したレベル最大のパッシブスキルをもってしても、サブスキル効果時間中にはノーマルスキルの発動が間に合わないようです。他の生徒の能力で攻撃速度をさらに上げて間に合わせるという力技もありますが、想定される戦場が総力戦で編成に余裕がない中、そこまで枠を避けるかというと難しい面がありそうです。それでもレベル最大時で考えれば、パッシブスキルと合わせて 62.6% も会心ダメージ率を上げてくれるので、効果時間中に通常攻撃で会心が発生すれば結構美味しいダメージが出せそうです。パレイコストのロマン法といえます。最大の特徴であるエクストラスキルは理論値で3コストの倍率 3600% ダメージとロマンの塊のようなスキルです。そこまでは難しいにしても、特に相性のいいネルを一緒に編成すれば、エクストラスキルで60ヒットを叩き出してくれるので、それだけでも倍率は 1800% のダメージです。他の生徒の攻撃スキルを組み合わせること前提のスキルなので、コストをしっかり貯めて、この10秒間に全ての火力を叩き込みましょう。連動するミューの追加ダメージと、他の生徒のそもそものエクストラダメージ火力を合わせ、総合ダメージが跳ね上がっていきます。ミューを強く使おうとすれば、編成が限られ、運用にも癖のある生徒ではありますが、うまくハマった時の見返りが大きい生徒で、まさにロマン法と言えるでしょう。反対の敵に対してはひたすら有利です。ここまでの解説の通り、ミューの持つ能力は反対の敵を想定した性能となっています。任務攻略やその他のコンテンツでも強力なボスは出てきますが、一番活躍が期待できるのは総力戦になってくると思います。ミューの攻撃属性である貫通属性で有利が取れる重装甲相手の総力戦に採用したいので、ウィナーやケセドあたりが想定されそうです。幸いなことに、ミューと同じ攻撃属性で、エクストラスキルとも相性がいいネルやマキも単体相手が得意なキャラクターなので、そういった噛み合いもミューを強くしてくれます。ただ、重装甲相手の総力戦は安定の選択肢となる生徒が多く存在していることもあって、一突だけではなかなか出番がありません。スキル構成がちょっとちぐはぐです。エクストラスキルが非常に強力ではあるものの、会心が発生しないので、会心ダメージ率を上げるパッシブスキルとサブスキルが全く作用しません。エクストラスキルに作用しない分、この能力はノーマルスキルや通常攻撃で使いたいところですが、ミュー単体ではノーマルスキルの発動にサブスキルの効果時間が間に合いません。エクストラスキルは味方をサポートする能力ですが、他のスキルはミューをアタッカーのように運用するスキルなので、エクストラスキル以外を強く使うことが難しいです。ミュー自身のスペックが高ければ、エクストラスキル以外も十分火力を期待できるのですが、ミューはサポーターなので、同じくストライカーで他のスナイパーライフル持ちアタッカーと比べると、攻撃力が低めに設定されており、エクストラスキルを除くと途端に火力が出しづらいキャラクターとなっています。可愛いです。ミューはとっても可愛いです。目立たない子なので無視されてしまうことも多く、ネガティブな思考に陥ってしまいがちですが、攻撃士としての技量は超一流で、ピボトスのエリート部隊が集まる SRT 特殊学園に入学したのも納得の高い能力を見せてくれます。女の子としてもとっても可愛くて、しんまりとしている愛らしさはもちろんのこと、ついつい卑屈になってしまう姿には、非語欲をかきたてられた先生も多いのではないでしょうか。声もめちゃくちゃ可愛くて、ASMR もしっかり発売されています。というわけで、三好の先生はぜひぜひ育ててみましょう。いかがだったでしょうか。まだミューを持っていなかったり、どんなキャラなのかわからない方への簡単な紹介になっていたら嬉しいです。この動画は僕が生徒を実際に使用してみて、いろいろ思っていたことをまとめてみた動画です。僕よりもたくさんブラーカーをやってきている先生はいっぱいいますので、あくまで一先生の意見という内容になっています。もしよかったらチャンネル登録や高評価いただけると励みになります。ではまた次の動画や配信でお会いしましょう。